こんにちは。税理士中小企業診断士の平川です。ここでは確定申告は事業所得か雑所得かについてお伝えします。事業所得と雑所得では大きく計算方法が異なるため、詳しく説明していきます。皆さんはこのような疑問を持たれたことはないでしょうか。パートの掛け持ちで2箇所から給与を得ている場合はどうなるんだろう。こちらは、どちらも給与所得となります。今年、親から相続した不動産賃貸収入があるけど、事業所得なのかな？こちらは、事業所得ではなく、不動産所得となります。週末など、時間があるときに、勤務先とは別の会社から講演の仕事を受けた場合はどうなるの？この場合は、雑所得か事業所得か、どちらかになると思います。つまり、同じ人が受け取り方によって所得内容が変わり、確定申告の方法も違いが出てきます。所得の種類は大きく10種類に分かれます。上からご説明します。利子所得とは、公社債や預貯金の利子、貸付信託や公社債投資の収益の分配などから生じる所得のことです。配当所得とは、株式の配当、証券投資信託の収益の分配、出資の剰余金の分配などから生じる所得です。不動産所得は、不動産、土地の上に存する権利、船舶、航空機の貸付などから生じる所得。事業所得は、商業、工業、農業、漁業、自由業など、事業から生じる所得です。給与所得は、給与や賞与などの所得。退職所得は退職によって受け取る所得です。山林所得は5年を超えて所有していた山林を伐採して売ったり、または流木のまま売った所得のことです。譲渡所得は事業用の固定資産や家庭用の資産などを売った所得です。一時所得とはクイズの賞金や満期保険金などの所得です。最後、雑所得は年金や恩給などの公的年金等、非営利用貸金の利子、原稿料や印税、講演料などのように、他の9種類の所得のどれにも属さない所得を言います。これらのように、受け取り方によって所得の内容が変わってきます。今回は、特に間違いやすい事業所得と雑所得についてご説明していきます。事業所得と雑所得では税制上大きく異なります。結論としては、税制上は事業所得の方が有利な面が多いです。例えば、上から見ていきますが、事業所得では赤字になった場合、給与所得などと損益通算、つまり事業所得の赤字と給与所得の黒字部分を相殺して計算することができます。しかし、雑所得の場合、赤字が出たとしても、給与所得と損益通算することはできません。同様に、2つ目の青色申告特別控除や、青色専従者給与なども、雑所得では認められていません。純損失の繰り越し、これも同様となります。また、前回お伝えした30万円未満の少額減価償却資産の特例も事業所得のみに認められている制度となります。最後、経費の範囲ですが、こちらも事業所得の場合、ある程度範囲はあるのですが、雑所得は直接的にかかった経費しか認められません。そのため、事業所得の方が有利となっています。そもそも事業所得とは何か、についてご説明します。先ほどの通り、雑所得より事業所得の方が有利な面が多いことはご理解いただけたと思います。しかし、その判断基準はどこにあるのでしょうか。事業所得の定義を確認していきましょう。事業所得とは、農業、漁業、製造業、卸売業、小売業、サービス業、その他の事業を営んでいる人のその事業から生じる所得を言います。
事業としての定義は以下、総合的に判断することが求められます。具体的には、営利性、有償性の有無です。つまり、事業として利益を上げているものかどうか、対価を受けているかどうかということです。また、継続性、反復性の有無、つまり、単発で受けているわけではなく、継続的に事業を続けているかどうかというのも判断基準となります。さらには、事後の危険と計算における事業遂行性の有無です。つまり、事業者としての責任を果たしているかどうかというところです。4つ目は、その取引に費やした精神的、肉体的労力の程度。例えば、お勤めされている方が土日だけ副業として働こうとした場合、本業であるお勤め先と副業である事業、どちらの方が精神的、肉体的労力を使っているかという判断になります。また、人的、物的設備の有無も判断基準となります。その他には、申告される方の職歴や社会的地位、生活状況などを含めて判断することになります。一般的には、事業所得になる場合は、それだけで生活が成り立っているかどうかというのが一つの基準と考えていただいていいと思います。このように、給与所得者で隙間時間に得た収入は、仮に開業届等を出していたとしても、雑所得になる可能性があります。事業所得で確定申告をした方が有利だと考え、本来は雑所得なのに事業所得として申告することはしないよう注意しましょう。フリーランスの方で事業所得になるかどうか事例を踏まえて見ていきましょう。クエスチョン1、ネットオークションやフリマで得た所得は何所得になるのか。答えとしては原則雑所得になります。ただし、次の場合は雑所得以外の所得になる場合があります。売られた洋服などが生活用動産の場合、20万円を超えていても確定申告は不要となります。しかし、貴金属や高級車、趣味、娯楽性が高いものは生活用動産には含まれませんので、課税の対象となる場合があります。また、自分で制作通した作品などを販売して得た所得は事業所得になる場合もあります。クエスチョン2、アルバイトしながら事業活動している場合どうなるのか。アルバイトで得た収入は原則給与所得となります。この給与所得に該当するかどうかは、収入を得る相手先との契約が雇用契約であることになります。業務委託契約であれば給与所得とはならず、事業所得または雑所得になるケースがあります。そのため、アルバイトとは別で、例えばデザイナーとして個人業務を継続的に行い収入を得ている場合は、先ほどの例の通り、事業所得か雑所得になるか総合的に判断が必要となります。注意点としては、副業として始めたばかりの場合、最初は収入が少なく雑所得として申告することが多いです。しかし、だんだん事業規模が大きくなってきた場合でも、そのまま雑所得で申告したままのケースが見受けられます。先の例のように、事業的規模に該当する場合には、同じ取引内容であっても事業所得として申告しましょう。もしこれまで間違えて申告していた場合には、遡って修正申告をすることが可能です。ぜひ所轄の税務署にご相談ください。以上で確定申告は事業所得か雑所得についてのご説明を終了します。個別の相談について、東京都中小企業振興公社の相談窓口をご利用ください。ご清聴大変にありがとうございました。